どうもプロダンです。筋肉食堂へようこそ。というのは今日はですね、筋肉食堂ではなくて新しいね料理ジャンルを解説しようかなと思いまして、シリーズ化しようかなと思って、今日は名付けてジャンボクッキングシリーズ、ということで今日は何作るかというと、僕つい最近トイレに立ちちょんしてる時に、自分のあそこを見てですね、ジャンボフランクを食べたくなりまして、やっぱフランクフルトあるじゃないですか、ジャンボフランク、それのもっと巨大化なジャンボフランクをね、ジャンボフランクアメリカンドッグじゃん、アメリカンドッグ、アメリカンドッグを作りたくなって今日買ってきました。ホットケーキミックスとか、そうですね、アメリカンドッグです。やっぱりなんか大きいものってすぐ憧れるので、僕は筋肉もそうなんですけど、だからなんか自分もあそこを見てね、ちっちゃい、そんな感じでね、でっかい本当にジャンボアメリカンドッグを作りたいと思います。ではクッキングスタートです。ということで、安定のですねベンチプレス台で料理していくんですけど、ちょっとね今日ねお気づきの方いると思うんですけど、キレが悪いっすね。昨日新宿でバルバッコラっていうねお肉料理屋さんで、肉がうますぎて揉みすぎちゃってね、ちょっと今日頭が回ってないんで、まずはジャンボアメリカンドッグということなんですけど、やっぱ男の料理なんで、これは別に皆さんがね見てねこれを真似してほしいっていうわけじゃないんで、もうただね俺が独断と偏見でね量も決めて作っていくって感じなんで、もう問答無用でねでっかくしていきたいと思います。じゃあまずは卵をパカーンってね、まず1個、はい2個、はい3個、はい4、はい5個、ちょっとねあんまやりすぎると後悔するパティーンなんで6個にしました。はい6個、よし。やっぱりねアメリカンドラゴンボールということで7個にします。はい、ちょうどねいい心中数心中7個でね願い叶うって感じで、ホットケーキミックスをねぶち込んでいきます。僕ホットケーキミックスって初めて買いましたね。小麦粉じゃダメなのかなと思ったんだけど、なんだ、ほんとホットケーキミックスって後ろにはミニアメリカンドッグの作り方書いてある。まあいいや、入れていきます。ちょっと量が分かんないんだよね、全然出てこねえじゃねえか。は？全然出てこねえんだけど、何これ、ふざけんな、なんだよこれキレ悪いなー今日。一袋入れちゃいたいと思います。もう全部ね、やっぱ男なら入れていくべきでしょう。そして残りの袋はね後日ね味わうっていうところで保管したいと思います。でこんなところに、こんなところじゃねえ、ここに牛乳をですね、毎日骨太、僕ねこれすげえ飲んでた学生時代。なんで飲んだんだろう、はい、とかこれ溢れんじゃないか、普通に溢れる感情が止まらない、知ってるこれ遊戯王のエンディングなんだけど。で牛乳をね入れます、ギャーって。慌てるな、一番ダメなのはねやっぱ慌てることが一番いけないですからね。で今奇跡的にこれがあって、いやこれ買ってなかったと思ったんだけど、奇跡的にこれがあったのでかき混ぜていきたいと思います。こんな感じで、これさ全然大丈夫かな、ちょっとやばい、ちょっとかなりやばい、全然固まんなくて話になんないんで、ちょっとねもう一個投入したいと思います。スムーズにいったことないもんな、やばいこれ。こういうのお母さんとかいたら超怒られるだろうな。
あ、もうね、ここまで来るとね、もうどうでもよくなってくるやつね。もうあのよく小惑星あるあるでさ、最初水、泥水入ったのがさ、嫌がってて、まあ、もう嫌だっつってたけどさ、なんかズボン半分入っちゃったらもうどうでもよくなって全身入っちゃうみたいな今その状態ですね。もうこねた方が早いな、これ。おーい、言ったじゃん粉飛ぶよって。また洗濯しなきゃいけねえじゃん、これ。ふざけんなよ、おい。人バカにしやがって、ほんとに。あのね、もう最後の3袋目入れちゃいます、ホットケーキミックス。これやばい、固まらずにさ、これこねて終わる動画になっちゃうかもしんない。だってさ、これわかりますかね、これ。力入とさ、溢れ出てくるからさ、混ぜたいのに混ぜれないみたいな。手でね、いっちゃいたいと思います。キリがないんで、こけつに入らずば故障得ずっていうし。ああ、もうやだ、もう、うわ、動画撮っといてなんですけども、やる気ゼロですね。ああ、ふざけんなよマジ。もういいや、こっちやろう。いい感じ。粉がなかったんで絶望的だったんですけど、前餃子で使った小麦粉あったんで、もう小麦粉でね、やっていきたいと思います。はい、もう皆さんお気づきの通りね、もうやめたいんでね、僕ももうねこの状態でね、このソーセージ、ジャンボフランクって言ったら、アメリカンドッグって言ったらこれなので、これ入れていきたいと思います。で、このジャンボフランクをこの生地にですね包んで、この鍋じゃないフライパンに入れていくと。果たしてうまくいくんでしょうか。よし、とりあえず詰めた、とりあえず詰めたぞだいぶ小さくなったけどはい、なんだかんだね、すごいできてますね。多分なんか遊戯王のラーボモスの眉みたいな、グレートモスの眉みたいになってますけど、これね、めちゃめちゃいい匂いしてますね、マジで。じゃあひっくり返していきたいと思います。はい、ではですね、ひっくり返していきたいと思います。怖えな。よいしょー焼けすぎだって焼けすぎだってマジで。サムネどうすんだよこれ。はい、ということで、ちょっと見えちゃってるんですけど、できました。それがこちら、超ジャンボアメリカンドッグいや一応ね、ソーセージが中に埋もれて入ってるんですよ。で、あまりにもちょっと裏見したくないですけど、こんな感じになってるんでちょっとね、お見せできないんですけど、ちょっとね、食べてみたいと思います。はい、では食べてみたいと思いますちょっとまんべんなくね塗ったんですけど、やばい、卵7個と小麦粉も半分と、ホットケーキミックス全部使ってこれになったんで、半端ないと思う。どっから行こうかな。いただきます、ここ。うん、うまい、うまい、ケーキだ、うまっ。パカーンってめくるとね、ソーセージがあるんで、そこいただきたいな、お前。うん、あ、やばい、普通にまずいと思うじゃないですか。めっちゃうまい、普通にアメリカンドッグだ。この甘みがね、すげえ。このソーセージって結構甘いんですよ、魚肉ソーセージ、普通のソーセージより。だから小麦粉使っちゃったけど、すげえ甘み成分が出て、めっちゃうまい。うん、
あ、普通にうまいんだけど。普通にこのソーセージのところがうまい。うん。いや、これ売れるぞ、マジで。うん、ホクホクする。うん、ケーキミックスだけじゃなくてこの甘み成分がすげえいいね。この魚肉ソーセージがすごい合ってる。うん、はい、ということでね、さすがにあれ全部は食えなかったので、まあ明日明後日ぐらいでね一気に食っちゃおうかなと思います。ということで本当、まあどうなるかと思いましたけど、ほんと辛かった。こねてる時全然固まんなくて、でもまあやり遂げればね、まああのほんと美味しくなります。ほんと美味しかったです、マジで。普通にホクホクしてて美味しかった。ということで、まあ今回のジャンボシリーズ成功ということで、ありがとうございました。ということで今回のプロタンズポイント、ジャンボクッキングポイント、プルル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